はい、皆様こんにちは。大分市の別宝自動車整備工場といいます。本日はトヨタシエンタのタイヤ交換のご依頼をいただきました。ありがとうございます。平成19年の登録で約16万キロ走行しておりますが、今あのタイヤを落としておりますが、左側の前の方だけ、片べりしてですね、非常に避けてしまいました。非常に危ない状態で、間一髪というところだったと思います。琴さん、ちょっと状況説明してもらっていいですか。はい、ちょっとお客様の方からちょっとあの走行がなんか不安定な感じがするということで、お預かりして、点検してみると、もうタイヤがこういう状態でしたので、もうあの4本新品に交換するようにお勧めして、今交換作業を進めているところです。はい、でこのようにあの避けるということは、多分あんまりこの工場でもあのなんて言いますかね、こういう状況に出会うこと少ないんですが、どういうことが原因として考えられますか。エア不足でこう、こういう感じで、はい、ちょっと待ってくださいね。はい、はい、見えますかね。はい、見えます、見えます。普通、エアが入ってるとこういう状態で、立ってますよね。立ってるんですけど、はい、エアが少なくなると、車の重みがこうかかっていくもんですから、はい、この部分に、はい、結構力がかかって、はい、ハンドルなんか来た時にこうなるもんですから、はい、ここに力、いっぺんにこう、ここに力がかかったという感じがしますね。なるほどですね。はい、わかりました。怪我がなくてよかった。はい、事故に至らずよかったと思います。よかったと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ最後まで点検よろしくお願いします。はい、お願いします。